おはようございます。じゃんくん、今朝は寒いです。寒い、ね、日照時間が、少なくてキュウリが曲がったそうです。ニュースにキュウリが曲がったことがなる、この日本の良さですね。そしてそう、昨日夜地震あったね。あ、すごいなんか、大きいっていうか、ドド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 って感じだったけどね。音がすごかったよね、あれはね、震源地らしい、いからこの辺が。なんか神奈川県西部になってたね。そうなんだ。え、震源地に近いと揺れるっていうよりも音なんだ、まあね、ということでした。気象情報でした。はい、ぽんちゃんもおはよう。ぽんちゃんおはよう。かわいいぽんちゃん。ぽんちゃん、昨日は、地震の最中ですね、二人とも抱っこしながら、寝ていました。抱っこって言ったら抱きついてね、抱き合ってね、それを飛び出さないようにそーっとなでなでをして過ごしました。とさ、大丈夫でしたよ。そっか、すごいね、でこう音だったもんね。みーちゃんくん、1階で食事をしている間、ジャン君とポンちゃんはどうやらなんか走り回って運動会してたみたいですね。そ知らぬ顔で今いますけどね、ジャン君。バタバタバタっていう音聞こえてましたよ。はい、
ジャン君。ジャン君。ジャン君。はい、で。ジャン君、はい、で。ジャン君。じゃあ、行きましょう。はい、ジャン君。さあ、やりますよ。はい、どうぞ。ポンちゃん、ポンちゃんが今回選んだのはこれでした。ちょっとだけ盛り上がったところを見つけては休憩するのね。ちょうどいいね、ポンちゃん。ギターの練習がおかげでできません。